今回は踊れるディジリドゥのフレーズを覚えようということなんですけど、例えば踊らせる系のディジリドゥバンドといえば、僕は真っ先にオーストラリアのワイルドマーマレードが思い浮かぶんですけど、いやーめちゃめちゃかっこいいですよね。でそういう音楽の世界観に魅了されてディジュリドゥを始めてみようっていう人は結構多いと思うんですよね。ということで今までのディジュリドゥ上達講座で解説した基本音のドとディの音、この2つの音色を使ってですね、実はクラブ系の音楽にハマる踊れるディジュリドゥフレーズが作れるので、それを解説していきたいなと思います。それでは行ってみましょう。今回は DO と DI のみでリズムを構成していきたいなと思います。とは言ってもすごい応用の効くフレーズでもあるし、吹いていてとにかくねトランスするようなねあのフレーズなので、で今回のフレーズは DO と DI のこの2つの音色を1つにつなげていきます。音の響き的にはドーイっていう感じになってくればもう今回はバッチリです。基本音 DO の音は今までの解説してるやり方と一緒なんですけど、 DI に関してはちょっと今までと違うんですよね。 DO を吹きながらそのまま DI につなげていくようなフレーズなので、ド・ディという形で別々の音っていう感じで切らないようにつなげるっていうイメージをしてもらえると理解がしやすいと思います。音色をドからディに上げていくときって口の口角をドからウィーって上げていくので自然にグーって上がっていく流れなんですよね。ドーイドーイっていう響きです。じゃあディジュリドゥを吹きながら吹きます。はい、こんな感じです。皆さんもね一緒によかったらやってみてくださいね。音色はドとディの2音しか使ってないんですけど、ド・ディっていう風に区切らず、こういう風に区切ってるやり方ではなくて、ドの口の形から徐々に口角を上げてイにつなげていくって感じです。ドーイドーイ、そのままつなげちゃう感じ。じゃあもう一回やってみます。皆さんできてますか？そんな難しくないと思うんですけど、まあ、基本音の2つの音色ドとディができて、それをつなげていくってやり方ができれば簡単にできると思います。じゃあこの音色を使って僕がよく使うフレーズをシェアしていきたいなと思います。フレーズはですね、ドーイドーイドードーイドーイドー、なのでドーイっていう音を2回やって、その後ドーってやる、まあ3つの音で分けたら分かりやすいかなと思うんですけど、ドーイドーイドードーイドーイドー、これを繰り返すだけです。じゃあそのフレーズをディジュリドゥでやってみたいと思います。とにかく繰り返すだけなんで、まあ、難しいことはないと思うんですけど、このフレーズがクラブ系の四つ打ちのリズムとかにハマるとめちゃめちゃかっこいいんですよ。じゃあ四つ打ちのサンプルフレーズを流すので、それに合わせて吹いてみたいと思います。テンポが上がっちゃうんで聞こえ方がちょっと違って聞こえるかもしれないんですけど、やってるフレーズは同じです。それではいきます。これだけね繊細な表現ができるディジュリドゥって本当にねシンプルだけど魅力的な楽器だと思うんですけど、出せる音色がどんどん増えていくとより細かい表現ができるようになってくると思うので、とにかくね楽しみながらね練習とかね演奏をしてみてください。よかったらねチャンネル登録とか何かあったらねコメントをもらえたら嬉しいし、まあ、YouTube 以外でもね Twitter とかにもいるので、こんな感じなんで気軽に絡んでください。じゃあ今日はこんな感じでバイバーイ。